今日はですね、マッサージお腹編をご紹介したいと思います。はい、お腹編ですね。これ何の効果がありますかと言いますと、例えば下痢だとかね、あとは食欲不振、あとは便秘ですね。ワンちゃんがそういう状態になった時に、まあ、改善するのをちょっとサポートするためのマッサージ方法でございます。これやるとね、まあ、あの胃腸に、まあ、確力、簡単にね、軽く圧力をちょっと加えることで、消化器がね、正常に働くのをサポートします。まあ、ただしね、あのご飯食べた後だとか、ちょっとおトイレ行きたいなっていう時間ぐらいにやっちゃうと、危ないので避けましょう。はい、伏せ、ママちゃん伏せ、ママちゃん、ママちゃん、ももちゃん、お腹やるよ、伏せ、伏せて。はい、さあ、でももちゃんはですね、横になるのが、こう体をねコテンと横になるのがですね、ちょっと嫌いな子ですので、この状態でやります。で、どうやるかっていうと、どちらでも構いませんので、まあ、片手でやるぐらいで結構です。これまず背中ありますけど、で、これが足ですね。足。ここに足があります。こうやってね。で、ここですね。これはお腹で、胃のところで、まあ、ここが腸っていう状態ですね。それの真ん中あたりぐらい。この辺ですね。人間でいう腰ぐらいのあたりかな、がちょうどいいところですね。でここにここに、まあ、ちょっとした圧力をこうかけてあげる。ぎゅーっと。思い切りやっちゃうとちょっと痛いですので、ね、少しでいいです。ぎゅーぎゅーぎゅー。これはね、結構ね、ももちゃんだとかがね、便秘になったとかね、なんか便の具合が悪いとか、ね。下痢になった時とかに、こうちょっと抑えてあげると、マッサージ効果になりますんでね。気持ちいいですんでね。ワンちゃんにとっては。なので、じっとしてくれてますね。で、一箇所集中じゃなくてね、やっぱり周りをね、こう場所をちょっとずつ変えながら、押さえていくのがいいでしょう。ね。はい。以上でございます。まあ、これをね、ある程度やっていただくと、効果が発揮されますのでね。もし便の、ちょっと具合が悪いなっていう方はね、マッサージやってみてはいかがでしょうか。ありがとうございます。